慶應義塾大学3年ミッドフィルダーの佐藤凛です。今日の試合は押し込む時間が続いたものの、なかなかゴールを決めきれず苦しい時間が続きましたが、チーム全体として果敢にゴールを狙い続けた結果、勝利することができてよかったです。次節は1週間空いて後期が始まるのですが、しっかり全員で準備してまた勝てるように頑張ります。応援よろしくお願いします。